緑の車も来た。後でもらおうかな。なんか C4 の音したけど今何？これ今違うあれじゃん。これリアルでエアコンつけた音じゃねこれ。これエアコンの音そうだよね寒くてちょっとああそうなんなんで無言なの？ごめんしかもなんでごめん無言なの？いつもなんか。わかる。だってそんな調整しますって言うこれ。そのね C4 かも出る時にあそれ私ですみたいな。私のエアコンですみたいな。C4 だと分かんなかった。ごめんごめん。むしろでもよく気づいたわマジで。確かによく気づいた。ローレンさんがいなかった今やばかったね本当に謎のまま終わってたんで。駆け回ってたよ今2階で。C4 やばい C4 やばい C4 やばい。どこって言ってた。危なかった。